さあ続いてなんですが、さんまさん、はい、ちょっとですね、からくりでどうしてもお面を返上したいという方が、誰や最近迷惑かけた人は、はい、この方です。フリーアナウンサー瀬山麻里子。4年前日本テレビを退社した彼女はフリーに転身後、年収が一気に激減。ちなみに津山さんの今年3月のお給料を伺いました。こちらです。69,000円。本当財布に1000円入ってないんで。今後テレビで活躍していきたい津山は、今流行りのアナと雪の女王の替え歌を披露。しかしその歌声は、歌詞が入ってこない。私よりも下手な人がいてすごいですよ。あと飲み行こうよ。これすごい。大人たちに散々酷評された瀬山の替え歌。そこで汚名返上をかけて、今夜彼女が再び替え歌を披露する。6月上旬、前回は何がダメだったのか、その反省点を今回の替え歌に生かすため、瀬山は唯一もう一度替え歌を聞きたいと言ってくれた古賀美穂の元を訪れている。あの昨日放送があって、うん、いろんな人から、うん、すごいデスボイスとか、うん、デスソングとか言われちゃって、あでも、はあ、あれ面白かったんじゃない？どんなでした私？まず歌は上手くないし、滑舌もあんまり良くなかったし。なんかすごい受けたんで、あこれ伝わったんだと思って。いや多分ね、内容では受けてないと思う。やばいな。さらに瀬山は今回替え歌で使う楽曲についても相談していた。ちょっともうちょっと流行りの歌じゃないやつで、ちょっと見せて。あの赤いスイートピーって松田聖子さん、もうみんな知ってる歌だったら、もうそんなにその歌の面白さとかそういうんじゃなくて、まあいろいろ伝わる歌かなと思って。サビどこ？サビサビはちょっと3、はい、I view to my best。 あれ違うな。もうボイトレ行った方がいいよ。だってそれで歌いたいんでしょ。だってもうちょっと上手くなった方がいいんじゃない？歌いたいならね。ちょっと磨いてくぞ。すごいじゃん。果たしてどんな替え歌が出来上がったのか。したいっていうのに付き合ってる場合じゃないのよ。いやでもあの時ちょっと緊張しちゃって思うように歌えなくて。みんな人、世間の皆さん見た人ね、替え歌って歌が下手だと全く伝わらないことが分かって。これは名曲やからね、赤いスイートピーというのは我々世代にとっては、の名曲を今日。どんなテーマで？あのこの世界で生きていきたいんだっていうそのガチの思いを。あんた今日朝8時半から練習してんって。はい、練習すりゃいいってもんじゃないよね、歌って。さあ瀬山がこうリベンジ。はい、それでは参りましょう。瀬山麻里子さんに歌っていただきます。曲は松田聖子さん赤いスイートピーの替え歌で、今日はワンピースです。この後瀬山アナガチの替え歌で散々な結果に。それでは参りましょう。瀬山麻里子さんに歌っていただきます。曲は松田聖子さん赤いスイートピーの替え歌で、今日はワンピースです。どうぞ。昭和の名曲に乗せてガチの替え歌を披露するというが、瀬山アナまたやらかします。芸能界の波に揺られて生きてきたわ。業界の掟も知らず
こんなんで出てきたらまたま、これ鶴のどうお前歌手として。いやいや、あの今音楽番組になくて、あの僕らもいっぱい歌いたいんですけど。ああそうか、いやこんなんで歌わせてもらうんだと一曲歌いたかったんですよ。いやなあ、ほんまやわ。練習したしました。歌っていうかね、彼女自体が芸能界ニーズあるかもしれない。ああいや嬉しいね、はい、嬉しいって関根さんの方向いて、お前って俺の手を掴むって、それクラブの女やから。というわけで瀬山さんありがとうございました。ありがとうございました。もっと曲穴ってかけらないですよ。かけらない。偉人も感じさせないよね。そこはやっぱりそこはすごいよね。ここまでは P&G 伊藤園と、ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。あと驚愕の結果が、カエサに信じない到来。勝つってことはね、まあ、新しい時代。順位の発表は大会委員長明石家さんまさん、よろしくお願いします。はい、第3位、ソルディーボはい、トロフィーです。はい、続けてください。3位お願いします。続いて第2位の発表をよろしくお願いします。第2位、中条きよしさん。あ、いいですか。いいいい、何でもいいです。あんまりこういうのいただいたことないんで。いや、そんなことない。ありがとうございます。何だか、そうですか。レコード大賞とかいただい、新人賞いただいてらっしゃるでしょ。そんなのはいただいてますが、それよりこれとかずっといいです。さあ、中条さんが2位ということで、はい、それではいよいよ第1位の発表です。さんまさん、発表をよろしくお願いします。第1位は、栄えある栄冠を手にするのは一体。この後驚きの結果が。アグレッシャンが横浜の家を売却、明日夜7時。1位は、中条きよしさんが2位の時は、うん、あー DJ コーナー、絶対 DJ コーでしょ。あんなに笑い取ってたんですよ。すいません、あそこで、ね、あんまり加算されてますから。それでこの番組は、商品、はい、に今一番欲しいものを番組から。欲しいものをグループですもんね。欲しいもの、何ですか。黒髪の彼女。いや、そんなんですね。彼女は無理やから、お前は何が欲しい。いや、僕もだって今一番最初に出たのは茶髪の彼女でした。黒髪彼女、茶髪の彼女、欲しいもの、ね、あ、ベビーベッド。ほら、ベビーベッドにしようかも。出産会、たまにいつや予定。5月、もう来月じゃないですか。まあもうベビーベッドでええでな。いや、いいの。いや、ええよ。やだ。やだよ。頑張ったんだよ。俺らも欲しい。みんなすげえ頑張ったから。せめてさ、全員ベビーベッドくださいよ。お前ら結婚してないやないか。未来のために。ほんだら山のとこ泊まりに行ってベビーベッド寝かしてくれ。いやー、さあ、いかがでした関根さん、今日は総評。いやもうね、あのこの
ブッサンソウルブラザーズがね勝つってことはね、まあ、新しい時代が来たなってことだ、うん、でねリーダーのね田中君のね根性っていうか気迫がすごかった、はい、で今度ね山根君とねあともう一人背の高い人でパフュームやってくれ。パフューム、パフュームブヒュームですか。そう。ブヒュームやってくれ。ブヒューム、わかりました。さあゲストの2人最後聞きましょう。いかがでした。いやこうやって見させていただくの初めてだったんですげえ楽しかったです。ありがとうございます。期待いかがでした。盛りだくさんでめっちゃ面白かったです。そしてドラマはこの後、はい、すぐです、なんやっちゃーこりゃー。笑い場行けっつってんだよ。チビ桐谷健太さん、江本佑さんが出演する天皇の料理番、初回2時間スペシャルはこの後すぐ。